こんにちは、ドリブルデザイナーです。今日はヘススナバス選手のドリブルの解説をしたいと思います。めちゃくちゃうまいよ。サイドの仕事にセンタリング上げるのがめちゃくちゃうまいんですけど、僕の中で一択、このドリブルだけで切り開いてるっていうものがあります。名付けて直角ドリブル。普通はですね、まっすぐ縦を向いて仕掛けるか、そのままこうやって仕掛けるか、ちょっと斜めに対してグーッと仕掛けたりっていうのがあるんですけど、彼の場合は近くに行ったら正対する、そこから直角ドリブルをするんですけど、直角ドリブルっていうのは正対した状態から真横に出してここに出す。このドリブルがすごくうまいんですね。サイドバックかサイドハーフをやることあるんですけど、サイドバックからボールもらいました、寄せてくる、一回正対して横に行って前に行くんですよ。でこの動きをするので相手の届く距離に絶対入らない。例えばこういうとこもね、ガーッといってセンタリング上げれない、一回こういく、こうやって向いて正対してからでセンタリング、これがヘススナバス選手のすごいところです。直角ドリブルやるときに大事なこと、タイミングと爆発的スピードでガンっていう形で横に行くので、この爆発的に動くやり方がまず一つ大事になってきます。でやり方は軸足のくるぶし平行にファッと飛ばす、地面と平行にフッと飛ばしてあげる、フッ、蹴るときにフッてこっち足を飛ばしてあげる、こう置いてフッ、横に強く爆発的に横に動かして、その後にまっすぐ直角でトントンといく、やってみます。こう置いてフッて前、この動きです。はい、今のヘススナバス選手の直角ドリブル、ぜひ活用してみてください。さよなら。